がど田舎から某中規模都市の大学に入学したとき、とりあえず入ったサークルにとんでもない人がいた。大学受験期にストレスからか、やたら金縛りにあってて、いろいろ怖い目にあったことから、オカルトへの興味が高まっていた時期で、そんな話をしていると、バル先輩が、君、いいよ、と乗ってきてくれた。その先輩は院生で、仏教美術を専攻している人だった。すっかり意気投合してしまい、見学に行ったその日の夜ドライブに連れて行ってもらった。夜食を食べに行こうと言って、えらい遠くのファミレスまで連れて行かれた。そこは郊外のガストで、なんでここなんですかって表情をしてたら、先輩曰く、ここな、ベルよ、俺のお気に入り。ファミレス自体初めての田舎者の僕は、それでさえ緊張してるのに、出るってあんだ。俺が合図したらうつむけよ。足だけなら見えるはず。そんなことを言われて飯がうまいはずがない。もさもさ食ってると、急に耳鳴りが、冷や汗が出始めて、手が止まると先輩が、おい、うつむけよ。慌ててテーブルに目を落とした。しばらくじっとしてると、っていうか動けないでいると、視線の右端、テーブルのすぐ脇を、白い足がスーッと通り過ぎた。いきなり肩を叩かれて我に返った。見たか。キングの公開前だったが、後に見ると、高山が街で女の足を見るシーンがこれにそっくりだった。僕がうなずくと、今のが、天人の足が一人分多いっていう。このガストの階段の出所、俺はまるまる見えるんだけどな。顔は見ない方が幸せだ。なんだこの人。早く食べろ。俺嫌われてるから。俺も割に幽霊は見る方なんだが、こいつはとんでもない人だとこの時自覚した。その後、空港へ向かう山道の謎の霧だとか、先輩お気に入りの山寺巡りなどに連れ回されて、朝方ようやく解放された。以来、俺はその先輩を師匠と仰ぐことになった。それは、師匠の謎の失踪まで続